はい、皆さんこんにちは。三郷オーストリッチファームのコニタンです。5月の14日日曜日からお送りします。日なしゃの夕方の日なしゃですねのではやります。さて、これは連続でいいのかな、切らなくていいのかな。はい、エアコンは25度で回っております。では、日なしゃの様子見に行きましょう。はい、現在の室温は 26.2 度、湿度は 47% か、ちょっと高め、普通。はい、5月の14日ですね。時刻は16時ぐらい。はい、それでは様子というか、もろもろのやつ見ましょうか。ていうかあれですね、ちょっとの間時間置きでもいいかもしれないですね。はい、ちょっとの間日なしゃの様子を時間置きでお送りします。声は入るんでね。はい、それでは、ちょっと出た瞬間終わったわ、天気がいいのに風が、天気がいいのに進めない、風強すぎてもうなくなり、定期的にオールバック。はい、こうね床の温度を測っていこう。 26.1 の、あ、ちょっとみんなね、あれよ、好奇心旺盛でちょっと困っちゃう。好奇心旺盛で可愛くて困っちゃう。大丈夫？ 27.7 度。はい、区画の中にはあまり元気のない子が1羽残っております。27.1 の、27.3。 はい、はい、みんな好奇心旺盛なのはいいけどね、あまりスマホを叩きすぎないようにね。はい、餌の減りが素晴らしいですね。餌残りが皆無です。水もない、水も餌もよく飲んでる。ダメダメ、大丈夫？転んじゃったの？今ちょっとしたジュラシックパーク状態になってるんですよね。ちょっとごめんね。こさ、足元にちょっとまとわりつかれてる。ちょっとね、ちょっとした拍子に誤って踏んづけちゃいそうで、ちょっと怖いっすよ。はい、お皿の様子、一皿目なし、二皿目もなし。はい、三皿目もなし、そして四皿目もなし。大丈夫？驚きすぎよ。みんな好奇心旺盛だね。いい子だ、いい子。ちょっと待ってな、餌あげるからね。はい、また時間を切り戻します。ちょっと待っててね、すぐに餌あげるからね。
これはもう餌付け 1.5 杯でいきますか。白皿も余裕で1杯の3でいきましょうかね。中の人はもうそのままですね。何も動いてない感じがします。はい、ということで餌は1.5 杯ですね。はい、はい、餌だよ。いっぱい食べな、みんな。そうだ、お兄さん食べるんじゃなくて、小兄さん食べるんじゃなくて餌食べて。そうそうそう、いいよ。さあ 1.5 杯なのでもうあと半杯ですね。いいぞいいぞ。さあみんなご飯食べるんだよ。さてみんなご飯食べなね。ご飯をいっぱい食べて水も飲んですくすくと育ちなさい。これが親の切なる望みだよ。まあ、種族が違うんですけどね、ダチョウと人間とで、それでも可愛いものは可愛いのでいいですよね。もうちょっとちょっとちょっと大丈夫、お水飲みな。びっくりしたね。水飲んでみんな。食べない子は食べないね。ここにいたら迷子になっちゃうよ。みんなのとこに戻ろう。よし、はい、皆さん何かかわいいですね。さて、かわいいひなちゃん、しゃがむとすぐ寄ってきてくれる。水をいっぱい飲んで餌もいっぱい食べて大きくなるんだぞ。ということで5月の14日日曜日のひなしゃの世話の様子でした。以上、佐藤ストレッチファームからコニタンがお送りしました。チャンネル登録と高評価、そしてコメントくだされば嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。みんな、バイバーイ。